コルポップです。今回踊っていただくのは宮崎市のダンススタジオレインフォールからコルポップの皆さん、まずはチームの紹介をお願いします。チームリーダーのカレンです。踊らせていただくのは力ポップクラスコルポップです。踊らせていただく曲はオンザカムアップという曲です。この曲は歌い方と後ろで鳴っている弾くような音がポップという体を弾く動きをするジャンルと合っているなと思ったからです。振り付けのポイントは一人一人のソロと踊っている途中でのアイコンタクトです。ぜひご注目ください。4人で力を合わせて精一杯踊ります。テレビの前の皆さんもぜひお楽しみください。それではレインフォールコルポップメンバーを紹介します。カレン、お母さんの勧めでダンスを始めました。好きなジャンルはポップ、ヒップホップ、ジャズ&K-POP。思い出のステージはアイデンティティ。好きなアーティストはリエハタ&アスピー。いろんなジャンルを踊りこなすカレンのポッピーをDon't miss it。リク、BTS を踊る友達を見てダンスを始めました。思い出のステージは夢好きフェスティバル2024。細かい音の取り方と動きの正確性、ヒットの強さにも定評があるリクのダンスをお見逃しなく。朝日、保育園の発表会でみんなから褒められたことが嬉しくてダンスを始めました。好きなジャンルはハウス、ヒップホップ&ポップ。趣味はレコード集め。ポッピン歴1年目とは思えないセンスあふれる朝日から目が離せません。ノリピー、好きなジャンルはポップ、ヒップホップ&ジャズ。好きなダンサーはレインフォールの力先生とゆずき先生。最近のマイブームはボディメンテナンス。未来志向で踊り続けるパワフルなノリピーのダンスをチェックアウト。それではダンススタジオレインフォール力ポップクラスコルポップのフルアーツショーケース。